まあ今まで結構バラバラでしたからね。撮ったのに。何したんですか。カメラごちゃごちゃしてたら、前に遅いトラックが落ちて、横に出たら、突然会議にめっちゃやって、ああ、だって顔とバイクがもう大勢だったらもう分かってないの。弱るな。でも近い距離だ。マキさんさっきお会いしましたっけ？あ、ゲストです。まあでもね、あ、マキさん。いや、バランスが整ってたらいいじゃないけど、要は、このスペースで、いわゆる限界水準で倒すことが、まあそれでも実際直線距離でも1キロ100キロあれ今回いないな。去年はそれ買うかもしれない。二度目からの。今日はあれじゃん、スペース朝大丈夫ですか？
はいはいはい。もしかしたら今までのはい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 。はいはいはい。ここまでマジマジ言ってない。そんな感じで。俺がこの話をしに行くよりも先に、来年は3型40周年なんですから、3型専用の駐車場を作ってくださいよ、なんか直訴した人がいたらしくて。なんで僕の棒が映らないの？不思議。影はしっかり映らない。棒が映らない。もう最悪ここに旗立ててくださいよ。なんならここからつけましょうか、ここから。ラッパとかつけて。
どうしようかな。これ置いときたい。これがまた中に来られるんでね。エンジンの特別なやつね。あれは逆にそんなや今降りてきます。黄色い雲、アンジーさんを中心に集まってください。お面かぶってる変なおじさんを中心に集まってください。これですね。やっぱり見えるとこだけ手入れてるんですよ。違うわけや。フレームはこれで外側売ってないんやろ。前売ってない違い。外側だけ。外側だけ。アンジーさん、まず掛け声お願いします。すごいよ。座っていいかな。はい、ありがとうございました。少なかったんじゃないかな。バタバタして、腰してたんですけど、聞いて、ごめんなさい、掘られてな。変な俺で。何ですか。掘られて、掘られて、お前な。白じゃなくて、なんかパッチ。あとはね、じじいのタグはバックしてきよってん。こかしたけど。あ、いやいや、バーンってなったら、で足ガチャンっていったけど。その時です。どうしようか。
フォーム大丈夫やったああ、来たやん、ほら。あ、無事やん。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 探してるんだよ。あ、階段。階段。あ、もっと何できるか。車。ヘルメットかぶってる。ヘルメットかぶってる。一生懸命探してる。ジャケット着てバイク来た今度でどうしても青山高原始めたことから約20年経つと、あるみたいな。具体的にいろいろ体の事情とかございますので、動いてしまっている方もいらっしゃると思いますが、みんな仲間ではありますので、体鍛えて、みんなでここで毎年あるような僕は個人的に思っております。そんなわけではありますので、来年もまたここで晴れてみんなでここでありがとうございます。すみません、今日はありがとうございました。本日はありがとうございました。あ、どうも。一応。何がもうどこに誰がいるか見つけたらどっか行っちゃうんで。あ、これね、見かけるんだけどね、みんな動いてるか動いてるか分かんなくなる。声かけようと思ってなんか喋ってたりしますからね。あれ九州の方が消えるから。これないって言ったんだ。違いますかね。ああ、九州の方さ、言いますね、確かに。黄色。なんか整備してて、これないとなんか、開通してたよ。あの黄色は姫路なんだ。あ、姫路ですよ。あ、そうなんだ。じゃあこれ立てといたやつ。立てといて。あ、でも逆光大丈夫。大丈夫。素晴らしい。皆さんこちら来てください。バイク入れるからバイク入れる。バイク後ろだ。ここに集まったらええの。誰か知ってくれ。これの後ろ。なんか面白いポーズ。面白いポーズ。はい、はい、どうぞ。